どうもー、ゆなです。ピンポン。はい、今のね、私のこのピンポンっていう挨拶なんですけど、事務所の方が編集で効果音を入れてくださってたんですけど、私のこのピンポンって何の効果音を入れても大丈夫なんじゃないかなと思って、皆さんもちょっと気になると思うのでね、やっていきたいと思います。スタート。どうもー、ゆなです。ピンポン。どうもー、ゆらです。ピンポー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 ン。わお、今ライオンの音がしましたね。ライオンの音って何やねん。どうもー、ゆらです。ピンポーン。これめっちゃシュールだ。どうもー、ゆらです。ピンポン。どうもー、ゆらです。ピンポーン。どうもー、ゆらです。ピンポン。どうもー、ゆらです。ピンポーン。はい。今いろんな効果音出たと思うんですけど、皆さんが今一番しっくりきたなって思う効果音があったらコメント欄に書いてください。もしかしたらこれからの動画でねこう出てくるかもしれないのでお願いします。今日も最後までご視聴ありがとうございました。次回の動画もまた見てください。バイバーイ。